やっぱり咲いてるのも綺麗ですが、散った後の花いかだの美しさはやっぱり日本一世界一だと思っています。日本有数の桜の名所、弘前公園。見どころの一つでもある花いかだ、それをイメージした一杯があります。弘前市にある味庄八津屋、今年で13年目になります。ここに弘前公園の桜をイメージしたラーメンがあります。それが桜香る桜品そば。昨年弘前さくらんぼ祭りが中止となり、弘前の桜を見たいという気持ち、それをきっかけに今回この桜品そばが誕生しました。スープはあさりで出汁をとっています。上品な貝の旨味が凝縮した味わいです。タレは甘みと酸味が感じられる透明な醤油を使っています。弘前公園の堀の水を表現した色合いを演出しています。麺は自家製の細ストレート麺です。国産の全粒粉を使うことで小麦の香りがより引き立ちます。具材は2種類のチャーシュー、トリュフなどが入っていますが、メインはもちろん花いかだをイメージしたあんに包まれた刻んだナルトです。また花いかだの下には桜の花びらの粉末が入った帯状の麺が敷かれています。そうすることでほのかに桜の香りを楽しむことができます。さあ来ました、桜香る桜品そばです。もう見た目の華やかさ鮮やかですよね。まず最初に運ばれてきてトリュフのいい香りがします。楽しみですね。こうちょっとお花見気分というか気持ちも明るくなりますね。いや綺麗なスープですね。透き通ってます。あっさりの出汁がかなり強いです。口の中にじわっと広がっていくいろんな旨味がありますね。春にぴったりという感じです。麺線も綺麗に整っていて、花いかだの下を流れるこう水流のような感じもしますよね。噛んだ時のこう適度なパツパツ感、歯切れの良さもあって喉越しも最高ですよ。この小麦の味わいとアサリのスープの味わい、これがこうふわーっと口の中に気持ちよく広がります。いやこの花いかだを表現した桜のあんもこう非常に細かくてリアルなんですよ。あんをすくうとこうトリュフの陰に隠れて桜の華やかな香りもしてきますよ。ふわっと香る桜の香りとこの淡いスープ、ちょっと春風を感じますね。この刻んだナルトのちょっとした食感もまたアクセントになっていいですね。見て春も感じられますし、食べてしっかり桜春を感じられます。ピンク色ですね。ではこちらいただきます。かなり桜の香りを感じますよ。
あ、噛んでいくとどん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 口の中に桜の香りが広がりますね。鼻から抜けていくんですよね、この桜の上品な華やかな香りが。いや、いいですね。桜を使ったラーメンというのはこれまでもあったと思うんですが、水面に漂う花いかだを表現したラーメンというのは非常に新しいですよね。また食べた時に優しい香りに包まれる感覚、まさに春の弘前公園で春風に包まれているような淡い感覚を味わえる一杯でした。青森ラーメン大百科171回目は弘前市にある味匠やずやの桜香る桜品そば。弘前公園の桜を象徴する花いかだを表現した一杯、来月9日までの期間限定メニューです。皆様に桜も楽しんでいただき、桜香る品そばも堪能していただけたらなと思っております。